はい、ここが管理棟ですね。ここで受付を終わらせてキャンプ場に入っていきます。でね、まだちょっと時間早すぎたんで閉まってるんですよ。今日はアーリーでちょっとチェックインして時間いっぱい楽しんでいこうかなと思います。で、森林サイトは確かフリーサイトっていうか早いもん勝ちなんで、海沿いを撮りたいなと思って場所早めに来ちゃいましたね。一番乗りですね、今日は。アーリーで一番乗り切りました。さあ場所取るでー。
メガトロン、よいしょ。ファンタズムが入ってるやつですね。ブドウ可否のです。よし。ファンタズムか。赤エビちゃん。うまっ。ゴールさんありがとうございます。美味しくいただきます。バレルブルワリーっていうところですね。美味しいじゃないですか。しっかりホップの香りもあって飲みやすい。苦味もある。
怪しい飲み物ですね。ラベルがないですね。あ、旬しかなかったな。ワイン酒、ほら赤ワインみたいな。これは前回と一緒。前回よりもっと飲みやすくなってる。で渋みがあって、ある。前回もちょっとバレルの使ったワインだったで、作ったビール。でもワイン酒って言われたらワイン酒そうやな。そうやな。向こうに見えるのが淡路島ですね。でおそらくこの辺ちょっとくぼんでるところ、この辺が串本ですね。よし。よいしょ。よいしょ。入れすぎたな。よし、いい割合ですね。めっちゃグレープフルーツ。カニいましたね。こんなとこにカニいましたね。食うか。いただきます。
よし。イカにマヨネーズで、で、それうまそう。鶏にし、はい辛口な。これを一味の代わりに鶏にしでちょっとスパイスでそうなの。味をつける感じ。全然辛くない。辛いの苦手。味付けは何でいきましょうか。鶏にし、マキシマム、マキシモか、マキシモか、マキシモちゃう。めっちゃ熱い。めっちゃ熱い。ほぼ素揚げのような状態です。もうカリッカリにいきました。もうカリッカリにいきましたね。ちょっと待って。で、これ、で、ビールやっぱいるわ。いるなぁ、これ。用意しとかないですよね。いるわ、これ。用意しとかないです思った。トイレがほんまに綺麗で、夜はこんな感じでマナーが結構守られてますね。素晴らしい。マナーが結構守られてるんですよね、このキャンプ場。いい感じですね。ビールないね。うまい。はい、自動で入れます。ここから自動で入れときます。